うっす。何味がいいかの。かぼちゃあるぜ。お前かぼちゃ持ってんのか。おっす。おっさん。おお、かぼちゃ。これいいの。ありがとな。お前真面目してええの。で、油が。で、ところどころ回復してけってことなんだろうけど。いいか、油、油使っちゃうか。ニュイーンと。よっと。油まみれだから、今油味だぜ、この鍋。普通のスープ。ハート4つ回復。もうちょっと。完全回復。常にもらっとくか、ただだし。じゃあ次の情報をよこすんだ、奥さん。あら、間違ってたのかしら。見つかりました、かぼちゃでした。どうしてそんなところに。困ったわね。じゃあ一体どこなのかしら。とぼけやがって。次一番奥。さっきね、かぼちゃ取った時、この一番右下の四角にかぼちゃ入ってたんだよ。もう一度お願いします。次はこっち。絶対遊ばれてるよ。最後の具材はあなたよってね、あるあるすぎる。来いよ。さすがに姿が見えんとわからん。犬の方がいいな。来いよ。あ、さっきの体、おお、まだいた。バーン。まいだ。はあ。大砲発見。大砲を発見しました。撃つとか、なんかアタックとか出てるけど撃てないか。あ、掴む。ん？あ、なるほど。で、どこ狙うかってね、そういうことか。あっちね。うん、オーケーオーケー、それは分かった。とりあえずこっちにも一発でね、撃ちたいけど、大砲の弾はどこよっていう肝心だ。ここ、ふっか。ワンワン。肝心の弾はどこよって話。あ、あったあった。こんなところもある。とりあえずぶっ放すか。また敵の音楽。あ、そこに直撃させればいいんだな。あー、そういうことか。で、ここか。なんかすごい音してるんですけど、どういうこと？え、動き出してる？またある。まあ、とりあえずザコ倒すか。回転切り超強いっすよ。弾あるね。この弾は持てるのか。ああ、持てそう。持てた。持てた。持て持てだよ。持てちゃうよ。くらえ。強っ。さすが大砲の弾。いて。マスターソードより強いぜ。よし、持ってこれた。回してからかな。
こうかな。これだよな、多分これ壊せってことなんだろう。入れる。打つってボタンは、打つボタンはないんですかね。大丈夫かなこの大砲。ドカーン、ゲームオーバー。あれ打たねえんだけど。打つボタン非か、違う、掴むしかない。打つは、打てそうなアイテム。爆弾、爆弾は違うよね。火だったらガンテラ。スイッチこれか。この台がスイッチになってるのかな。とするとこれか、違うな。もっと、もう一発ぶち込むとか。あ、ここになんか紙がある。これ使い方書いてんじゃね。ほら書いてる。鉄のなんとかを挿入した後、続けて何入し、その爆発で何射出する。教えてくれる？嫁さん自信なさだったけど。弾を挿入した後、続けて挿入、さらに挿入する。続けて何を入れるんだ、ここに。火薬か、火薬、火薬、爆弾だな多分。はっ、ほらこういうことだ。イエーイ、ニュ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 、やったぜ。で、使い方は分かった。そして弾がまた復活してる。ちょっといろんなとこ向けてぶちかましてみるか。ちょっと、言うほど爆弾ないから、場合によってはどっかで補充してこなきゃいけなくなるかもな。壁にぶち当てるのはまずいだろうから。そことか途中で止まんない？止まんない。ちょっと壊れたな。行ってみよう。お、宝箱。あ、爆弾。ここで手に入れるのか。初めの1個目がなかったら積んでないって思うけど。大砲がね、これ90度単位でしか回んないから、もう一発ぶち込むか。手前のあそこ壊れるかもしれないし。ガングン。まあ一応こっちにも一発ぶち込ん、ああ多分壊れんな。やっぱ意味なしか。他にもあるのか、もしかして爆弾。まあ気にしなくていいのか。こっち先に進む道だからいいんだ。またいつものだよ。いつものカーリングがいるよ。こう、おっとまだいる。カーリングは普通の弓で倒せないかな。弾け、ゴール、いけた。死ぬ死ぬ死ぬ。薬。うわ、ちょっと焦った。なるほど、そういうことね。敵復活。もう一匹いたよな。
ここはいいわ。ってことは、きつすぎなんですけど、もうちょっと甘く作っとけって。そういうことか、わかった。でここまっすぐ行ったら罠なんだ。普通にこっち飛ぶのが正解なんだ。いやらしいですよ。こういうことですか。あ、ハンコだ。どれぐらい溜まったんだろう。ちょっとチェックしてみるか。でこっちは OK だな。で、あ、コンパス。ダンジョンに隠された。これおめんちだろって言いたくなるよね。おー、アイテム取り損なってる。結構取り損ないまくってるのが見える。コレクト画面でちょっとハンコ見てみる。50個中16個。これ A なのかな。え、B、C、D、なるほどね。宝箱ミッドナーマロで、投稿はミバースにできると。帰り道、別にこれ取るためだけが目的。ここ、え、これだけ。下に降りたら降りれないよね。これで終わりなんだったらデスルーラーした方が早くないっていう。で戻るだけでいいのかな。コンパス手に入れるだけが目的だったんなら。でこの部屋にアイテムが一つ残ってんだよな。この裏が、取れてないんだけど、もしかして直接でも壊れる？無理か。あれ積んだ？宝箱その上だな。この中かな。この中かな。ここの辺にあることになってるから、こっちに向かってとりあえず一発撃ってみるか。そこにもいた。ここにあった大砲なくなってんだけど。その位置、え、ちょっと待って。あ、よかったよかった。もう回収できないのかと思ったぜ。とりあえずこっちに向かって一発撃ってみるか。関係なし。45度とかはないよね。でこっちもダメだろ。これ壊したら終わった。あの間も壊せそうにないし、上にも登れない。しかしこれ弾の位置だな、うん、その裏にアイテムがあることになってる。もうちょっと回す。この辺で止まればいいんだけど、そんなないし。こっちに打ってもそこに出るだけだろうな。
その裏どうやって飛んだよ。あ、わかった。ここで手に入るアイテムが氷壊せるアイテムなんだ多分。だーん、それ取ってから回収に来るんだ。そ、多分そういうことだろう。じゃねえと無理だもんな。ワンワン、弾をどうやって取るかだよな。これあと、おりゃあ、いていて、ワンワンのがいいな。来いよ、早く来いよ。これどうやって、鍵か、普通の鍵だな。鍵取ってんだ。あれ、どこだ、どっかに鍵があるのかな。大砲の弾をどうにか取ってこなきゃいけない。宝箱がここに2つ、ここの奥に1つと、あともう1個がここ。あ、埋まってるなこれ。あ、コンパスはそういうことか。コンパスでここのに宝があるってことを確認するためにコンパス取ってきたんだ。で、ここで鍵取ってと。で、ここを開けて、ついでにね、大砲の練習もしたっていうことか。やってるー。で、これも奥から来た時のショートカットポイントっぽいな。なんか登るとこもある。まあいい、順番に行こう、順番に。ああ、持ってけないからここに入れんだね。違うの？ん？これか？あ、めんどくせえよ、そこドア開けろよ。こういうことか。とりあえずこっちに一発ぶちかます。なんかアイテムありそうだし。重たい重たい重たい。まあとりあえず一発。あ、これは普通のアイテムだ。お、爆弾追加。で、逆にも一発と。よし、一発。おら、よっと。やめて、やめて、やめて。うわ、ひどい。一応こっちから上に登るとこあったから、それも行っとこうかな。ん？寒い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 。いけませんね。ショートカットポイントだな。よし、2つ目の食材、中ボスかな。ついでに、そろそろ中ボスっぽい。お前か、鎧の騎士。ちょうどスープが飲んだらいいぐらいヒットポイント減ってるから飲んどいて。動き出しそうだけどな。
上もなんかある。まあそうだよな。なんか来た。おお。お前は鉄球兵士。神虎の一番初めのボスじゃないか。タイミングよく行くのか、なんかあの上がさ、フックショット効きそうなんだよな。これ、ほら。こんな感じ？うわー！ですよね。これは、こうなるね。縦アタックからの兜割り？こうやって奥まで逃げればいいのかな。違うな。何が効くんだろう。こうか。違うな。攻撃させてかわして近づいて切ってみるか。振らしてその瞬間に気持ちいいぐらい方した。尻尾かよ。普通に投げさせたらいいだけか。なかなか来ないんだよ。振らせる条件が。違うねん、そんなんしたいんちゃうねん。ダクソとかのせいな。ロックオンしながら後ろへ連打でかわせるから、その動きをしてくれると思ったら全然そんな動きはしてくれなかった。録音しない方がいいな、それ考えると。狭すぎだよこいつ。次で死ぬ。大妖精の、まず普通に妖精もいるんだけど、少しの間攻撃力がアップ。ほんといつ攻撃してくれるんだよこいつ。スピナー、弓、パチンコ、爆弾弓、うん、もういいや、力押して。いや、切れ。ああ、普通にこれでいいのか。薬飲まなくてよかった。妖精もあったし、どうせ一回補充できたんだしな。まあエリクサを使ったみたいに思っとこう。取る。チェーンハンマー。凄まじい破壊力の巨大な鉄球。これか、このダンジョンのアイテム。で、これを今から使って壊すと。
まあ一応さっきの正しい戦い方はフックショットで逃げながら振らして戦うっていうのが正しかったっぽい。こういうことね。よし、壊せるようになった。鎧も壊れる。なんか出てきた。びっくりした。おお、すっごいお金もらった。やった、ヤギのチーズ、とあるヤギ。またじゃねえか、また食い物かよ。で、壊したことでさっきのちょっとお金持ちのレア敵が出てきたってことかな。これは壊れねえ。壊れた。これもゼルダ無双で武器になってなかったっけ。思って。これでいろいろショートカットポイントも開けるだろう。